焦げパンです。はい、どうも、アミグルミストの角田です。どうも。はい、まあ、そんなわけでですね、今回は僕が編んだキャラクターものシリーズの中から一つご紹介させていただきたいと思います。張り切っていきます。イエイ。まあ、そんなわけで今回ご紹介するキャラクターはこの方になります。じゃじゃじゃーん、じゃん。はい、焦げパンです。はい、焦げパンですね。焦げパンですけども、のっけからもうなんだろう、久々の反省会じゃないですけども、これはですね、焦げパンを作ったんですけども、どちらかというと炭パンですよね。あの焦げパンって焦げてますよね。で、炭パンってなんかもう真っ黒に炭みたいになっちゃったっていう、ご存知の方もいると思うんですけども、焦げパンの仲間ですよね。で、どちらかというともこれは焦げすぎですよね。ちょっと完全に糸の選択ミスですよね、これは。これちょっともう本当に何だろう。あ、ちょっともうどんどん転がっちゃってますけど、よいしょ。あ、出てこない、出てこない、よいしょ。はい、本当にもうなんでこの糸を選んじゃったのかっていうのと、なんで完成するまでやめなかったのかっていうところが、ちょっと今日の反省会のちょっと議題というかですね、大体なんだろうな、多分僕と同じような性格の方はもう多分中にいると思うんですけども、大体この編んでて、もう大体このなんだろうな、例えば顔から編み始めた場合ですね、まあ、顔を編み始めました。でも大体半分ぐらいまで行った時点で、おや、これは糸の色の選択を間違えたんじゃないかなとかを気づくんですよね。で、気づいてるんですけども、なぜかここに最後まで編んじゃうっていうのが、多分僕はそういう性格なんですけども、多分同じような方もいると思うんで、ちょっとその方はちょっとそうだよねとかちょっと思ってもらえると思うんですけども、本当にその途中でやめる勇気ですよね。なんか大げさに言うと、なんでやめないんですかね、こういうの。本当にだから本当にもう一応この、だからもうこう見て全然わかんないですよね、この鼻とか口前とですね、そばで、まあ、これアップでちょっと見るとわかりますよね、このちゃんと、あ、こうでちょっと光加減とかでちょっと分かってもらえると思うんですよね。この鼻があって口があると。なんで一応それをやったんですけども、もう全然わかんないというか、だからですね、これはどっちかっていうと焦げ、まあ、炭パンを編んだといえば通ると思うんですよ。だから別に炭パンを編んだってことにしちゃえば別に問題ないんですけども、ちょっと焦げパンにしてはもうちょっと色がちょっとこれ炭パンの色なので、なのでちょっと炭パンです。はい、炭パンにちょっとしようと思いますけど、とりあえず今日のところはですね、まあ焦げパンという体でちょっといきたいと思います。はい、でですね、まあ一応いつものようにですね、ちょっと大きさとかを確認していきたいと思うんですけども、まあ、ちょっと僕もちょっと久しぶりに見るので、あんまりちょっとじっくりちょっと改めて見てみたんですけども、まあですね、とりあえず大きさをいつものようにですね、定規で測ってみたいと思います。はい、1.2 ぐらいですかね。はい、この細かいホコリがちょっと気になりますけども、はい、まあ、1.2 ぐらいの焦げパンですね。はい、でもちょっと焦げすぎて炭になっちゃったっていう感じですけども、でですね、目はこれ目何個だろう、多分目は体は90番です。90番の糸で編んでます。でおそらくですね、目は100番ですね。100番の糸で目を編んでくっつけてます。はい、これは90番じゃないですね、100番ですね。はい、まあ、そんな感じで、あとはもうちょっと真っ黒なので、真っ黒というかもう色がすんごい濃いので、口とかもまあ一応さっきも見てもらったんですけど、まあこんな感じでありますね。はい、でそっか、でまあぐるってもらうとこんな感じです。はい、まあ編みもう作り自体は結構シンプルなので、あれですね、別に
まあ、こんな感じですね。はい。でやっぱりちょっとこれは炭パンなので、ちょっと焦げパンをちょっともう一回糸で。あと僕の性格、僕の悪い癖でですね、結構あの家に今ある糸で済ましちゃおう的な、あのちょっと糸を買うのがめんどくさいなみたいなのもあるので、そうちょっとダメですよね、反省というかですね。ちょっとあのちゃんと、あ、他の動画でも言ってるんですけども、やっぱりですね、その家にあるから編んでみようとかではなく、あ、特にあれですね、キャラクターものですね。まあキャラクターものじゃなければ別にあの多少色が違っても、まあそれはそれでいいと思うんですね。例えば動物とかだったら別になんか濃い、まあ茶色でももうちょっと濃い茶色とかでもいろいろ、なんだ、黄土色とかか。まあそんな感じでいろいろですね、多少色が違くても別にいけると思うんですけども、ちょっとあの、こういうキャラクターものになっちゃうと結構あの、色が結構重要になってくると思うので、やっぱりそこはあの、とりあえず編んでみちゃおうかなって編むんじゃなくて、やっぱりちゃんとその、ちゃんとあったっていうか、その実際の色ですねをちゃんと買ってから編んだ方がいいと思います。はい、まあそんな感じでですね、ちょっとずっと今日はちょっと反省会的な感じになっちゃったんですけども、まあ、でも編み方焦げパン自体はですね、もう本当に作りがちょっとどんどん吹っ飛んじゃいますけど、作りがシンプルなのでですね、あの編みぐるみをまだ始めたばっかりの方とかには結構いいキャラクターだと思うんですよね。慣れる意味でもパーツも少ないですし、その特に凝った変なというか、そのデコボコ的なのもないので、結構シンプルに作れると思うので、はい。であとはあれですね、目とかをもうこうやって編んでみたいな感じで。でもどうなのか、刺繍編むフェルト、基本的に僕はフェルト使わないんですよね。はい、まあいっか。まあそんな感じで、またそんな感じの話も後でちょっとしたいかなと思ってます。はい、まあそんなわけでですね、今日はですね、この焦げパン、とりあえず今日まで焦げパンです。明日からは炭パンですのちょっとお話をご紹介をさせていただきました。最後までご視聴ありがとうございました。はい、それではまたお会いしましょう。ではでは。